鐘の音が聞こえたら、橋の向こうのもう一人のもとへ。決して彼らに気づかれてはいけない。もう一人の方に、この鐘ですか？この鐘が鳴ったら行くんですか？難しいですね。橋を渡った北には秋、南には紅葉が待っている。お母さんのことも楽しませれたらなと思います。難しい。まずは北にいる秋くんから行きます。